エアコンの風、直接浴び続けていませんか？涼しいはずなのに、なんだかだるい。それ、体の一部だけが冷えすぎているのかもしれません。冷たい風が同じ場所に当たり続けると、肌や喉も乾きやすくなります。ポイントは、風を体に当て続けないこと。風向きは少し上に向ける。サーキュレーターで部屋の空気を回す。寒いと感じるなら、薄手の羽織を使う。冷房は、強く当てるより、部屋全体をゆっくり冷やすのがコツです。